こんにちは。初心者からのウクレレ成長チャレンジ日記、ウクレレチャンネル後藤彩子です。今週はレッツサーチフォートモロー、先週楽譜を作ってとりあえず作ってみたという感じなんですけれども、今週はそれを、ちょっと見ていこうと思います。それでは今週のビログとなります。どうぞ。押しますが、ここまでですね。ファが残るといいなと思ったので、ファで、ソドで、ソドソ、明日を探そう、どんどんこの広い世界で、レレのコード上、F の後は G7 の方が楽なんですけど、一応G7 が入っていない伴奏を、先生当てられてますので、弾けるコードはできるだけそのコードを忠実にと思っています。最後のところが、この広い世界で、レッツという感じで入っていきますね。この広い世界で、レッツサンチョーですね。ということで、最後のこの、この広い、
世界でっていう感じで、一泊こうお休みが入ってからの、流れになるので、この広いドン、これがドンですね、ドン、お休み、世界で、最初にこのね G を押してからの方がいいですね、Gサスを押してそのまま G ですね、小指離すだけで G で C、これをちょっとね、指運びを、もう少しスムーズにする感じ。はい、ということで、今週もご視聴いただきましてありがとうございました。来週は、まあ、ちょっとこうね、もし変更があるんだったら、伴奏の変更を載せるとか、まあ、コーラスの感じをどういう風にしようかっていうことを、見ていけたらなと思っております。よかったらまた来週もご視聴いただけたら嬉しいです。それでは。本日の楽譜情報です。ご視聴くださいましてありがとうございました。ウクレイチャンネルでは毎週木曜日夜アップの予定でいます。チャンネル登録やグッドボタン、コメントなどいただけましたら本当に嬉しいです。それではまた来週ご覧ください。